ルブランは、フランス、サントル・イコール・バルド・ロワール地域県、アンドル県のコミューン。県の南西端にあり、自然区分上は、ボア省ノール地方に属する。クルーズ川が流れる。シャテルローより5 1トル離れている。ルブランを流れる、クルーズ川、ベリー、ポワトゥ、トゥレーヌの各州の境界にあったルブランは、 おそらくクルーズ川を渡る監視所から発生したと考えられる。白を意味する現在の地名についての由来は不明瞭である。かつては、オブリンカム、オブレンク、ウブランク、ダブラ,クブランク、ドゥブランと記されていた。アンシャンレジーム時代の終わりまで、コミューンはクルーズ川に分断されていた。バビルと呼ばれる北の地域は、ローマ街道沿いにできたサンジェニトゥール教会を中心に、 発展し、ベリー地方に属した。南のビルオートは、ベリーとポアトゥに分断されており、相対する防衛用の城が築かれていた。現在はどれも現存していない。中世、二つに分かれた町の間に橋がかかっていたが、1530年の洪水で流れてしまった。それから300年間、二つの町を繋いだのは、私船だった。 19世紀初頭に橋が再建されると、ルブランの都市化が進んだ。参照元、1968年以降陰性。ありがとうございます。